カズちゃん、コスパメントよくありがとう。メリークリスマスくらい素敵な夜を。ところで坂本って両肘ゲーム知ってる？右肘と左肘をくっつけられるかっていう遊びなんだけど、俺はなんとかできたね。坂本もできるかやってみてよ。坂本は体硬そうだからくっつかないかな、ということで。右肘と左肘？どうやってくっつけんの？真横にちゃんとビタってくっつけんのかな？わかんない。なんで？くっつくよ。柔らかいんだから。全く真横にってこと？それは無理。V 字になっちゃうな。やってみて。ちょっと待ってて。できんのかな？できるか？これ。無理やな。こっちではできなかったわ、そんで。こっちではとかないですけどね。できなかったわ。でも全然できるよ。なんか、あれじゃない？そもそもさ、肘をさ、前に突き出す感じでさ、やったら、普通に合わない？本当は小さいのか。どういうこと？何が？できちゃダメ？なに胸のサイズ？なにそれ？わかんの？そうなんだ。でもこれ多分できない人って、相当でかすぎるんじゃない？逆に。多分坂本のサイズだったら全然できるよ。普通に。全くできないって人いたら、多分それ、何カップだろうな。IカップとかJカップとかまで行ったらなんじゃない？できるできる、誰でも。坂本いくつなんだろうね。いやー、坂本のサイズだったらできちゃうんだな。そうなんだ、そんなんあるんだね。おもろー。